はいどうも、買取チャンネルです。今回は東京大学創立75年記念切手について買取相場や概要を紹介していきたいと思います。この動画では前半に切手の概要について、後半に買取相場を紹介していきます。東京大学創立75年記念切手とは、1952年に発行された記念切手の一種で、東京大学の創立75周年を記念して発行された切手となっています。発行された額面の種類は10円の1種類のみが発行されました。切手のデザインには東京大学の図柄が採用されていて、発行枚数は300万枚発行されています。発行枚数自体が多く、特別古い時代の切手というわけではないんですけど、買取業者でも額面以上の値段で買取してもらえる切手の一種となっています。では、そんな東京大学創立75年記念切手の買取相場についても紹介していきます。先に注意なんですけど、あくまでも買取業者による買取査定金額を想定した金額なので、通常の価値評価金額よりも低い金額となっています。東京大学創立75年記念切手の買取相場なんですけど、投稿時点での取引事例を確認する限り、150円前後が相場の基準となってきて、特に状態が良ければ500円前後の買取価格も期待できるほどとなっています。そして20面シートがフルで揃っている場合だと、状態が特に良ければ1万2000円という買取価格も期待できるほどの切手となっています。東京大学創立75年記念切手の買取相場については以上です。切手は保管状態によって劣化する恐れがありますので、もしもこの切手を見つけた際には丁寧な保管を心がけることをお勧めします。では最後に、この東京大学創立75年記念切手をネットで売却することについての可否についても紹介します。売却価格だけで言いますと、買取に出すよりも自分で出品した方が切手は高い価格で売ることが可能です。じゃあ自分で売却した方がいいかと言われると、この切手の場合であれば状態が良ければありと言えます。ただコレクターアイテムですので、状態の判断が基本的に難しく、正しい価値で出品できるかっていう問題が残ります。当然下手な出品をしてしまうとトラブルに発展する可能性もありますし、適正価格で売れなければ手数料を考慮すると、結果として買取よりも利益が下がるという可能性もあります。なのでネットでの出品方法を心得ていて、適正な情報を伝えた上で出品できる自信があれば自分で売却した方がいいとは言えるんですけど、そういった自信がなければ買取業者に依頼をするのがいいと言えます。その点も考慮した上でネットでの出品は検討してみてください。以上が東京大学創立75年記念切手の概要や買取相場についてでした。この動画の情報は切手カタログやフリマやオークションサイト等における取引事例、スタンプ買取 .net という切手買取情報サイトを参考にさせてもらっています。情報サイトに関しては概要欄にリンクを貼っておきますので、他の切手についても知りたければそちらも参考にしてみてください。ここまでのご視聴、誠にありがとうございました。